ベントクラスティファニー秋です。横浜昼イベントクラスのティファニー秋は長く続けているベテラン5名です。新しい仲間も大募集中です。楽しいこと、好きなことをとことんやる、そんなチームをぜひお楽しみください。横浜港のイベントクラスティファニー秋でオテアアトリモン、どうぞ。横浜港のイベントクラスティファニー秋の皆さんでした。これをもちまして